この度内閣府特命担当大臣を拝命いたしました岡崎富子でございます。私の担当は消費者食品安全、少子化、男女共同参画でございます。合わせて国家公安委員会委員長も拝命いたしました。消費者行政につきましては、消費者庁消費者委員会は設立1周年を迎えまして、消費者基本計画に掲げられております政策課題の着実な実施をはじめ、多くの課題に取り組む責任がございます。消費者生活者が主役となる、そうした社会を目指して一生懸命取り組んでまいる所存でございます。また食品安全につきましては、国民の健康の保護を最優先に考え、科学的な知見に基づいて食品の安全を確保することに全力を尽くしてまいりたいと思います。子ども子育て施設に関しましては、子ども子育てビジョンに基づいてバランスの取れた総合的な子育て支援策を推進してまいります。また子ども子育て新システムの検討会議につきまして、次期通常国会におきまして法案提出を目指し、幼保一体化を含めた包括的な一元化の制度の構築にさらに検討を推進してまいりたいと思います。消費者施策につきましては、障害者制度改革推進本部等におきまして、障害者基本法を来年の通常国会に提出をしたいというふうに考えております。それを目指しております。また男女共同参画についてでありますが、男女共同参画社会の実現は、女性も男性も一人一人の人権が尊重され、意欲と能力に応じて活躍をし、そして安心して暮らせる社会を作っていくためには欠かすことのできない施策であろうというふうに思います。実効性のある男女共同参画第3次基本計画を来年、今年度ですね、今年度中に策定をいたします。そして政策方針決定過程に対して女性の参画が拡大すること、ワークライフバランスの推進をしていくこと、また女性に対する暴力の根絶に積極的に取り組んでまいりたいと思います。国家公安委員会委員長といたしましては、政府の治安対策の責任者でありますから、大変身の引き締まる思いでございます。治安の安定向上は政府の重要な責務でございますし、最近の治安情勢は刑法犯認知件数が減少するなど改善傾向にはございますが、まだまだ国民に大きな不安と脅威を与える凶悪な事件が相次いで発生しておりまして、依然として予断を許さない状況にございます。総理からのご指示を踏まえまして、国民の安全を確保するために各種施策を強力に推進してまいりたいと思います。重要な政策課題に取り組むことになりまして、身の引き締まる思いでございますけれども、官内閣の一員として精一杯努めていく所存でございますので、どうぞ皆様よろしくお願い申し上げます。以上でございます。はい、ご質問どうぞ。はい、大臣のご担当はですね、非常に多岐にわたってですね、それだけの担当を行わされるのはなかなか大変なのではないかと感じるんですけれども、その幅広い担当を受け持つことについて、率直にどう思われるかということと、あと特にこだわりたいことがあれば。そうですね、私もその担当の幅の広さは、これまでの担当大臣が担当されているのを見ましても、これは大変だなというふうに思ってまいりました。そして実際にこの中身についてもいろいろと今日もお話を伺っておりましたけれども、スケジュール的にしっかりと調整をしていって、一つ一つ着実に、しかもそれが的確に迅速であることは大切だ、そういう課題がたくさん詰まっているというふうに思っております。消費者も食品の安全も男女共同参画も、あるいは少子化、こういう問題も私たちの日常生活のすべてに関わっている問題であり、一つ一つが命を大切にするという基本の上に成り立つ、そういう行政だというふうに思っておりまして、菅直人総理大臣が所信表明演説の中で、お互いがこう支え合う、
ネットワークの中で誰一人として排除されない社会を目指していく、まあ、一人一人を包摂する社会を目指していきたいということでございましたので、私はそういった内容を踏まえて、こうした行政に関わっていきたいというふうに思っております。はい、どうぞ。東京新聞の菊谷です。はい、中井前委員長はですね、取り調べの可視化について、1年前、勉強会立ち上げるなど、何らかのアクションを起こされましたけれども、今回、岡崎さんはですね、可視化についてはどう取り組んでいらっしゃるのか、どう取り組んでいかれるのか、お考えありますでしょうか。はい、可視化の問題、この担当は法務省だというふうに思っておりますけれども、なかなかいろんな意見があるというふうに伺っておりまして、この問題につきましては、法務省とも相談をしながら、また多くの皆さんのご意見を聞きながら進めていくということで、中井大臣からも引き継ぎがされるだろうというふうに思っておりますので、そのことを大切にしてまいりたいというふうに思っております。おはようございますか。はい、それでは岡崎大臣の記者会見を終わらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。